はい、毎日囲碁チャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。囲碁インストラクターの金子健です。はい、今回は、芝野虎丸名人対、大関、アマ名人ですね。はい、の、プロアマ戦を紹介したいと思います。はい。大関さんはね、まあもうプロにももう何連勝もね勝っていますのでね、もう相当強いですね。もうプロ、アマのね、城を超えてますよね。はい。手合は、上線で、逆込み6目半という白からね6目半ですかね。はい、込みを、はい、出す、手合となっております。はい、やっぱね、トッププロに、2子で勝てるアマってね、そんないないと思いますんで、はい、それをね、線の逆込みで打つんですから、相当ですよね、やっぱり。はい、まあ、もうほとんどね、プロと変わんないっていうような感じですよね。うん、そうですね、うん、ここまでは特にっていう感じですけど、うん、そうですね、まあ3構図を出そうと思えば、まあこの辺りでコスむような手もありますかね。うん、ここでまた止まれた時どうするか。まあ、うん、まあ、大関さんはこちらの方がね座りがいいと見たんでしょうね。うん、三三も考えられそうですね。うん、うん、僕ならこちらを選びたいような気がするんですけどね、ここにハサミがあるので。うん、このハサミをねちょっと甘く、あのちょっと甘くなるんでね、このハサミがね。うん、ここで戦うのはあんまり嬉しくないんですけど、うん、真っ白も飛びで桂馬みたいな手もあったとは思うんですけどね。うん、はい、真っ白は飛んでこちらのハサミに期待しました。うん、うん、こ伸びきるような手もどうなんでしょうかね。これは痛いかな、2が。うん、そう、結局できられるとね切断が残っちゃうんでね。うん、どうかな、受けない手もあるかなっていうところでしたけど、うん、うん、それで黒は、ま、守りましたね。白も守りました。うん、ま、守ったというか、まあ、できられてもね、あの攻めで生きてるような体勢を選びましたね。うん、この一間飛びは、うん、まあ辛いですね、なるほどって感じ。はい。うん、この辺りはどうなんでしょうかね。まあ白も、まあ、形にはしてると思うんですけどね。うん、なかなか
説明しにくい語ですね。うん、はい。まあ黒は一応先手でこちらに回ったので、まあ黒も言い分が通ってると言ってますかね。うん、ここに入れさせたのはあれですね、うん、やっぱり一手入れてないと本手じゃないと、うん、はい、ここに回って、はい、あの互い戦でも黒悪くない、うん、立ち上がりに見えますね、うん、白はこの辺り結構厚く打たれましたよね、うん、もうちょっと何かできなかったんでしょうか。うん、はい、まあ黒は順調だと思います。うん、なるほど、つなぎは頑張りましたね。そっか、うん、つなぐ手がありますか。はい、これは黒ね、助けたいんですけど、これでまとめて取られそうですね。こうやってね、はい、なのでそうですか、この進行は普通は白得したと思うんですけどね、この石とこの石がつながったんで、うん、そうですね、白必死に食らいついてますね、この辺り、うん、でもそんなに大して被害もなかったので、まあ、順調に、はい、ここはコウにできるんですけど、負けた時白も切りが残ってね、るということで白からちょっとコウ材がないのかな。うん、黒は、うん、まあコウはちょっとできなかったという判断ですね。うん、はい、これで この石は行きました。はい、いや、しっかり打たれてますよね。うん、危なげなくっていうような感じに見えます。はい、うんと、そうですね、これで結果は11目半ね、黒が勝ったんですね。うん、まあ逆込みなんで6目半、盤面、うん、5目、うん、5目っていうところですか。うん、そうですね、互い戦だと1目半ぐらい負けたったんでしょうか。うん、でもほとんどもう互い戦と同じぐらいの感じで立派に打たれてますよね。うん、はい、いや相当強いと思います。はい、うん、そうですね、もういつでもプロでね戦える実力はあるのかなと思いますよね。はい、じゃあこの辺りで、この後は終わりにしたいと思います。ぜひチャンネル登録の方も、よろしくお願いいたします。はい、それでは失礼いたします。